営業の井口です。今日は私が持っているベースを紹介します。一番手前にあるのが無名ブランドのアップライトベース。続きましてヤマハの SB500、 こちらはある楽器店で特価で売られてたので衝動買いしてしまいました。続きましてクルーズマニアックサウンドの OSJB、 これは一番長く使ってるベースで、僕は学生時代にタイ米をはたいて買った思い入れのあるベースです。こちらがアトリエの5弦ベース。こちらは職場の先輩の友人から格安で譲ってもらいました。僕でした。